そしておそらく日本のファンの皆さんは誰しもが言いたいことを私からまず言わせていただきますが、オールポジション獲得おめでとうございます。ありがとうございます。今後ろにも走り巻いていますが、どうでしたか、ホールを取った時の気持ちというのは。いや、やっぱりすごく達成感もあったし、はい、嬉しかったですね。本当に久しぶりのポールポジションだったんで、はい、あの盾はどうされたんですか。あの盾は、どっか行っちゃいました。どっか行っちゃったんですか。僕は管理してなくて、はい、多分チームに届けられてると思うんですけど、写真撮った後に取り上げられてしまったので、はい、てっきりお家に大事に飾ってあるのかと思ったら、まだもう一度取りに行きます。わかりました。では佐藤さん、ぜひ座っていただいて、はい、ゆっくりそのあたりの話も伺っていきたいと思います。では私もしていただきます。まあ、佐藤さん、今シーズンはですね、はい、日本にいい知らせばっかり届くんですけれども、ここまではシングルフィニッシュも4回、ポールポジションもありましたし、もう少しで優勝というレースもありました。1年目と比べて素晴らしい飛躍だと思うんですが、手応えがそのあたりいかがですか。そうですね、まあ、何もかもが手探りだった、昨年の、ディカシーズン初挑戦に比べると、もう本当に行く土地もそうですし、まあ、シリーズ の、 そのどういう風にレースがやるのかっていう舞台もそうですし、なんかいろんなことがこうだいぶこう分かってきて、ある意味その少し余裕が、ね、生まれて、他物事にこう対応できているみたいな。で、まあ、チームとも2年目同じチームで、まあ、信頼関係も、まあ、理解も非常に深まってきたので、そのあたりがこう少しですね、パフォーマンスに表れているような気がします。おそらく去年の今頃も記者発表あったと思うんですけど、その時はなかなか感想がなくて、最後まで走りたいということをもう切実におっしゃってましたよね。そうですね、まあ、自分もたくさん、ね、失敗して、まあ、今年もまだちょっとね、いろいろ勉強中なんですけども、まあ、去年はちょっとトラブルとかもね、あったりとかして、確かにアクシデントも多かったし、なかなかこうレースそのものがまずできていないっていう状態が続いていたんですけども、今年は、まあ、まだその満足いくリザルトっていうのは、ね、得られてないんだけども、だいぶ、ね、先ほどの話にも出たようにちょっと手応えも掴めてきてるし、トップグループでの、ね、レース展開っていうのがだいぶこう数も多くなってきたので、そういう意味では、自分自身の中でももう少しもう少しっていうのも出ていますね。最近でもポールポジション取られたアイオワでヘンスキーとかチップガナッシュを抑えて、あるいはその中に割って入ってバトルするシーンが、これは優勝近いなと私は勝手に思ってたんですけども、はい、今回そのあたりあったんじゃないですか、これ勝てるんじゃないかと。まあ、少なくともポールポジションを取った日っていうのは、瞬間ですね、あの場所では最速の状態だったので、最もまあ勝利に近いっていうのはやっぱ自分でも当然意識しますし、スタートを何してやるかすごく気持ちいいですね。前に誰もいなくて、で、なんて言ったらいいですか、ローリングスタートっていうのはポールシッターが唯一そのレースをコントロール、権利をこうもらえるんですね、はい、つまりポールシッターがアクセルを踏むまで誰もアクセルを踏めない状態、つまり完全にこうフィールドをコントロールできるっていうのは、まあ、自分にとってはすっごく新鮮だったし、スタートってこんなに楽なんだって初めて思った。で、すごいそういう意味では、素晴らしいの、ね、レーススタートの環境だったんですけど、まあ、その後やっぱりこうオーバルのレース、特にショートオーバルっていうのは、まあ、一人逃げはもうほとんどできない状態で、こう大集団でレースが進んでいく。そうすると、まあ、トップチームが、ね、どんどん後ろから来て、ただその中でこうトップグループでレースできたっていうのは自分の中でも大きな自信につながったし、はい、車チームのパフォーマンスもそこまで上がってきたっていうのはすごくなんていうかな、達成感も大きかったですね。ダリオ・フランキッティを相手に抜き合ったり、トニー・カナンを抜き返したりと、はい、いい心配ありましたもんね。そうですね、今シーズン開幕はまずロード、ストリートで、5位、はい、それから、オーバルでもテキサスで5位というのがありましたし、はい、どちらでもいけるという形も見えてきましたね。どちらも5位の前みたいなまだ、はい、そういう見方もありますよね。もう拓磨さんはどんどん前を見てらっしゃいますし、でも確かに、まあ、開幕戦で今年は特に、シリーズの中で、まあ、毎年そのルールが少し変わったりするんですけども、今年はその大きく変わったのはダブルファイルのリスタートって言って2列になったのが再スタートで、はい、で、まあ、これまでも一番最初レーススタートは2列だったんですけども、再スタートは今までそのシングルファイルっていう1列の状態だったんですね。でそれがこう2列になったことによって、まあ、より接近戦が増えてレース自体は面白くなるんですけども、その代わりこう接触とかアクシデントとかハプニングのこうリスクもすごく大きくなって、特に開幕戦は
奇数偶数で当然サイドが分かれるんですけど、まあ、僕の走ってるポジションはこういつも常になぜかアウト側だったんです、はい、で再スタートのたびに順位を大きく落としてっていうのはその1コーナーが右曲がりなので、はい、外側になるとすごく順位を落としやすい。で何度も何度も順位を上げては落として、で本当にかなり気分的にもめげたんですけど、ただまあ開幕戦、まあ、力強くね、走って、そういう意味では、まあ、去年の自己ベストを大幅に更新するこういうフィニッシュできたっていうのはすごく幸先良いシーズンスタートでした、はい、でそこからまあロードコース、まあ、オーバルとね、まあ、徐々にこうやっぱりスピードを上げていって、まあ、ここまで来てね、まあ、今年だいぶ去年よりはいい成績ができているのかなとは思ってます。今佐藤さんマシンは大体主に何台を使ってらっしゃるんですか？基本的には、まあ、ロードコース用の車と、はい、オーバル用の車1台ですね。だから、まあ、2台を基本的には使い分けている、はい、ということはコースの相性もあるかと思うんですが、基本的な何でしょうね、そのマシンの熟成という点ではかなりうまくいってると見えるんでしょうかね？そうですね、まあ、台数というよりもそれはチームがどういうふうに機能するかというところの方がすごく大きなポイントになって、まあ、昨年もうちのチームは3台体制だったんですけど、去年の3台と今年の3台では内容が全然違いまして、はい、でまあ、去年っていうのは、まあ、一昨年がまあ1台体制のチームが、突然3台にこう拡大し走らせたみたいな、かなりそのチームもかなり無理してた状態だったんですけど、まあ、その経験で今年すごくいろんなことが機能しだしてて、で、まあ、チームメイトもトニカナっていうすごくその、まあ、チャンピオン経験のあるドライバーを迎え入れて、はい、非常にその内容が充実した、エンジニアリングと、まあ、レースクラフト、そういう意味でもチーム自体がすごくこうレベルが上がってきてるんですね。で僕自身も、まあ、2年目でいろんなことが分かってきたので、その相乗効果でリザルトっていうかパフォーマンスが上がっているような気がします。日本でもおなじみですし、シリーズチャンピオンを取っているトニー・カナーンがチームメイトになったっていうのはやはり大きな力になってますか？すごい大きいと思います、はい、僕自身も、まあ、彼 の, その、まあ、14年にわたるアメリカでの、ね、レースキャリアで、その中から何度もポールポジション優勝、そしてシリーズチャンピオンを取っているドライバーと、一緒にそのレースをするっていうのはすごく貴重な体験で刺激的だし、まあ、彼はやっぱりこのインディカシリーズではもう本当知らないところがないみたいな、でこの車もほとんどその8年生、まあ、これではないですけども、現行ダガーラの車種、8年目9年目っていう長い中で、まあ、彼はやっぱりそれだけの、ね、知識があるのですごく大きいですね、はい、で特に、まあ、彼は今までその優勝してきた、あるいはそのいい状況の車っていうのはすごく知っていて、それはまあ他のチームで成し得たことなんですけど、その情報をやっぱり今持ってきてる。だから僕が知ってるインディーカーっていうのは、ケーブルレーシングテクノロジーロータスのナンバー5のあのグリーンの一つしか知らないわけです、はい、だその中でいい悪いっていうのは僕も比較でできますけど、本当にそのいい悪いが実際に相対的にどの場所なのかって分かんないんですよ。で彼が来たことによって全然その今まで想像もしえなかった世界っていうのが見えて、本当に今この壇上の中ぐらいの知識しかなかったものが、はい、彼に入ってきたことで僕あるいはチームの知識がこの1階のフロアぐらいに広がって、なるほど、で全然違うところからその新たなアプローチができる、でそういう意味では非常に何て言うんですかね、チーム向上に役立っていると思うし、はい、でまあ、チームメートとしても非常にムードメーカーなところがあるので、はい、まあ、僕らのなんていうんですかね、信頼関係とかリレーションシップっていう意味ではそういう意味ですごく今いい状態ですね。ポールポジションを取られた時も、はい、出走する直前までトニーカナンが身振り手振りでいろいろ佐久間さんに話しかけてましたけど、そうですね、先に予選を終えたトニーカナンが、そうですね、オーバルってもう本当にデリケートで、そのちょっとした気温、路面温度の変化とか風向きとかでその全然そのハンドリングが変わってしまうんですね。でそのハンドリングを受けて、じゃあこういう風にしようって修正するともうほとんど間に合わない、間に合わないというかそのたびにタイムロスになってしまう。で、まあ、これまでの、ね、僕が参戦してきたカテゴリーが全部1000分の1秒までの計測だったのに対して、インディカは1万分の1秒まで計測する、はい、で、あの日も1000分の何秒、1万分の何秒でグリッドが変わることが何度もあって、でそんな中でトニーが例えば、まあ、自分のが出走するよりも10分前、15分前に走った路面コンディションっていうのをこう明確に教えてくれるんですね、はい、例えばアウトランプから計測室に入るまでのタイヤの温まり方だったり、
計測の1周目と2周目のハンドリングの違いだったり風向きだったりでグリップ感だったりとプラクティスと比べてどうかっていうのを言ってくれると僕はそれにこう事前に準備して気持ちの上で、ね、で予選に向かうことができる。そうすると非常にその狙っていく時のこうクオリティが上がるっていうか精度が、はい、ドライビング精度がすごく良くなるんですね。失敗する確率がすごく少なくなる。だから車自体はもう変わりません。はっきり言ってもグリッドというかもう準備にならないので、はい、トニーを聞いてあって言ってセッティング変えるってことはほとんどないけど、まあ、内圧調整だったりフロントフラップぐらいは調整できる。で自分自身も彼の言葉を聞いて別にひらめいたわけではないけどもこういう状況だったらこういうふうにいけるなっていうのが分かったので、はい、その予選に入る前に当然その勢いをつけて最高速で計測に入らなきゃいけない。でそのウォームアップラップでやっぱすごい車を滑り出したんだけど踏めていけた。それは車への信頼感もあったしトニーからの助言もあったしで自分の中で感じてこれはいけるとそれだけ そのコミットメントっていうのができたことが、はい、ポールに獲得につながって非常にやっぱり嬉しかったですね。でその事前に彼がこう教えてくれただけじゃなくてあの日はもう本当にその出走する直前ですね、はい、前の車がいなくなって待ってる2分ぐらいあるんですけど、はい、その時にトニーがやってきてでもう俺だって要するにトニーがですね自分はもうポールポジション何回も取ったから俺はいらない。であの時トニーがまだ一番そうですねトップタイムですねずっとだから今日前の日だから前が取れという感じでやっぱこう近づくプッシュしてくれたって、まあ、そういう関係が築けているので、はい、僕としても本当に思いっきり走りましたね。タクマさんがカナーン抜いた後、カナーンがピットのところでも自分が取ったみたいに喜びましたけど普段から本当にいい人なんですね。じゃあだからいやいやそういうことができる人ですよね、うん、だからそれだけのやっぱりこう懐大きいっていうかやっぱりもう何度も優勝してチャンピオンも取っているとそういういい時のドライバーをやっぱ素直に喜べるこう余裕があるっていうか、はい、だから彼は彼でやっぱ負けたら悔しいですよね。で僕がポール取ったら、まあ、本当にポール取りやがったなって言われるんですけど、はい、でもそういう意味ではなんかこう彼もすごい熱いものを持ってだからレースでは多分絶対にその上に上がるっていう気持ちはトニーからすごく大きいと思うんだけどそれと同時に、うまくいっているものあるいはチームのない内側の人間を本当に称えるっていうのはもう本当にいい人だなっていうのもあるし心底それだけの信頼関係を築けてるから完全にオープンになってお互いのことをこう秘密っていうのはないんですよね。もう全部言い合ってデータが 100% 公開して車を良くしていく、はい、そういう意味では今年のチームがねやっぱだいぶ良くなってきてるっていうのはそういうところも確実にあると思います。なるほど。たくまさんと言いますとこれで F1 は日本人最高位タイム3位に入られてこれでインディーカーで初めて日本人でポール取られまして、まあ、まだ振り返るの早いですけどどうですかここまでやり遂げたなっていう感じもありますかある一定のところまで。いやまだまだ全然まだまだですか、はい、自分の中ではその納得いくレースっていうのが本当になくて、まあ、F1 の時ももちろん本当にねいつかすごくいいレースその日に関しては、全力を出し切り実力を出し切り、予選も例えばフロントロー行った日とか本当に車もパーフェクトに近い状態で自分も乗れている状態っていうのはいくつかあったけどもその中で細かなミスだったりもう少しここうまくできればよかったっていうのが連続なんですよ。でそれがレースになるとやっぱり長いですしそれがすごくいろんなことが起きるので今まで完璧なレースっていうのは本当にない。で、まあ、インディカーシリーズも、まあ、ここまで予選ではある程度あるいはそのレースも、ブラジルみたいな条件で、ねリードすることができたけどそれが結果につながらなかった何が足りないんだっていう意味で僕自身本当まだまだって感じがします。なるほど。今そういえば お話に出ましたけどブラジルもうほぼ優勝でしたよね。知らない方もいらっしゃるかもしれませんがトップ快走して独走していてでもチームの戦略でなぜかタクマさんだけピットに入らなくて、はい、他の人みんな入っちゃって、はい、タイミングがずれたら後ろに下がってしまって結果8位だったという、はい、なんでピット入らなかったんですかそこでチーム慣れてなかったんですよね。あ先頭走るそうそうそうこれは冗談のようで本当の話でちょっと舞い上がっちゃったんですかねチームの人がすごい勝ちたかったんですよチーム、はい、別にチームはなんかねなんかいたずらをして別にあの時入らなかったとかそういうことではなくてどういうことかというと普通はですね、コースコーションが入った時に、まあ、ピットインするそれがそのピットインワークを行うそのウィンドウってよく言い方をするんですけど例えば、レースが始まって15周から30周ぐらいの間にコースコーションが入ったらここではもう入ろうよと
で休養して体力交換をしてもう一回出るっていうのはもうこれ普通のストラテジーになるんですね。であの時っていうのは確かに、ピットインをすれば最後まで走り切れる状態、つまりワンストップになる状態だったら入るか入らないかって分かれたと思うんですよ、はい、で普通は、まあ、前に車が何台もいるのでピットストップ の, そのタイミングをずらすことで順位を大幅にこう前に出すことができるんですね。例えば僕の前に 7,8 台車がいて、はい、それが予定通り全員ピットに入ったとして、はい、で自分にはまだ十分な燃料が残っているとしたらそれはステイアウトって言うんですけど残ることによって一番先頭に出ることができる。ひとまず前出ますよね、はい、でそうすることで例えばエアコーションがその後何度も続いたらガソリン給油しなくても走り切れる。そうしたら8位だったのに何もせずに1位のまま最後までゴールできる可能性というのは非常に大きいな。これはまあ戦略によってねリスクを負うけどもギャンブルだけども行く可能性がある。で KV は今までそういうレースが基本的に多かったんですけど、ところが僕はブラジルはレースをリードしてリードしたままの状態だ、はい、確かに計算上もし燃料が持てばそこで他のドライバーが入ってね、僕が残れば間に何台が入っても逃げ切ることができるということになるけどもトップにいるときには絶対に入る。普通そうですよね。だってリスクを犯す必要はないわけだ、はい、それよりも他人あるいはレースの間で、に身を、ね、任せてそれがないと自力でゴールできないという状況を作ってはいけないんですよ本来は。でもそれをしてしまうほど逆にチームも優勝したかった勝つことだっていうそれが裏目に出ちゃったんですよね。あで僕もあの時にピットに、入るか入らないかって迷いも全くなかったんですよ、はい、っていうのはすごいその、まあ、レーススタートして、ね順位を上げながらトップを走って完全にコントロールしたんですね。でもっともっと早く走れたんだけどガソリンをセーブして少しでもその1周でも多く、ね、走れるようにガソリンをセーブしてそういう走りをしてね。でピットコーションがあってあれもピットオープンするまで本当に3、4周があった、はい、つまり十分なタイムがあったので当然チームは全てのシナリオの計算をして、はいねすごい自信満々なんだよ。だから僕もピット入らないって、ね、そんな質問さえしなかった。なるほど。それぐらい当たり前だろうと、はい、完璧にできたらと思って何もなくてでピットインがこうオープンになった時に後ろの、まあ、ウィルパーを含めね、はい、トップドライバーが一気に入って、はい、あれみたいな。それはあれですかあのサイドバックミラーで感じたんですか、はいはい、でそれは、はい、そのピットに入る直前のコーナーでウィルがね真後ろに来たんですよ、はい、でそれで僕はこいつピットに入るって悟ったんですよ。あでそこからピットに入るか、コースに残るか運命の分かれ道でその判断をするまで1秒ないんですよ、はい、そうじゃないともう分岐点を超えてしまう、はいはい、でその1秒ないでもし僕がチームから、この時にピット入るかどうか今悩んでるんだと計算上あれだけギリギリだけど 入れば完璧だっていうのがあったとしたらその状況を見たら迷わず僕多分飛び込んでたと思う。状況判断して自分で、はいはい、でもそういうのが一切なかったんで鼻歌交じりにセーフティカーの後ろでルンルン気分でいたらみんないなくなっちゃってあれみたいな , 笑い事じゃないですよねあれって、はい、ちょっとやばくないみたいな、はい、でそれでレース再開後は残念ながらコースポーションが起きなくて、はい、ガス欠になるみたいなでまあ一人だけピットに入ってっていうね残り3周残してちょっと悲しげに見えましたねマシンがあの時はあれはもう本当あれほどレース中にモチベーションを失ったことはないですよ。ああやっぱりそうでしたか。ああきついですねよくフィニッシュまで持ってきましたねそれは。でも逆にそれだけ、はい、まあ誰がどう見ても勝ちだった。確かに紙のリザルトには残らなかったけども本当に多くの人がツイッターマンドライスだったって言ってくれて、まあ、それにちょっと救われた部分とでもあのあと1週間ぐらい本当にへこんでましたね。 あそうですか。佐藤さんがそんな落ち込むことあるんですか。ありましたね。ただ、まあ、それをもって次もう一回頑張ろうと次も同じような状況だったらチームも間違いしないし、はい、たとえチームがそういう非常にねどっちに行くか分からないっていうリスクマネジメントを迷った時に自分自身でも判断ができるっていうすごくいい経験を積めたので次に雨が降ってピットストップウィンドウだったら僕は迷わず入ります。なるほど、わかりました、はい、もうそれはいや早く早くと見せて言い続けて、はいはい、そのトップを走ってピットに入るレースがぜひ日本であってほしいんですけれども今年は、まあ、残念ながら最後の開催となりましたが、はい、ロードコースということになりました、はい、あのファンの方はおそらく F1 でも活躍しているタクマロードが速いだろうと思ってると思うんですけど、はい、実際ご自身の感覚としてはどうなんですか。まあ、ロードコース行くとこうなんか安心感がありますね。なんか知ってるようなところだなっていうのはある、はい、やっぱりこう
レースコースがあって、遠赤があって、で、まあ、ランフェリアがあるっていう、その当たり前のサーキットの光景っていうのは、まあ、これまで僕は F1 を目指してね、SRSF から始まって、ずっとそのいろんなこれまでのキャリアでずっと育ってきた環境なので、まあ、一番確かに、こう親しみはありますね、はい、でそれに比べて、オーバルだったり、ストリート、ストリートも F1 はあったけど、F1 は来てモナコしかないし、その前はマカオしかないし、はい、まあ、マカオとポーカーあるけども、あまりないんですよね。そうすると、ストリートに行くと、やっぱりコーナーも見えないですし、バンプもすごいですし、でそれが限られた時間内で全てをやるっていうのは、すごく時間がかかる作業なんですね。なるほど。で、オーバルもオーバルで、はっきり言ってあれは時速300、平均速度350キロのストリートコースなんですよ。コンクリートウォールに囲まれてて、一瞬のミスが全てを失ってしまう、はい、そういう意味では緊張感という意味ではオーバルもストリートもすごい高いところにある。でそれをやっぱりこう全てクリアするのは非常に、まあ、多くの経験と、まあ、自信と、そういう、 こう環境が揃わないとなかなかできないんですよ、はい、それが今こう徐々に徐々に分かってきているところで、それに比べてロードコースだと、まあ、思いっきりいけるっていう意味では、まあ、今回のモテギ確かに、まあ、去年ね、モテギのオーバルを走って、僕自身どうだろう、まあ、レース内容順位はともかくとして、レース内容としては、まあ、自分なりに精一杯の走りができたと思うので、はい、今季オーバルだったらこうなるかなってイメージは確かにあったんですけど、でもロードコースで走るっていう意味では、それを日本のファンのみんなの前で走れるっていうのは今は自分自身もすごく楽しみにしてます。あ、そうですか。ちなみにあのロードコース走ったことありますか？走ったことはありますけど、レースをしたことないんですね。あのデモンストレーションか何かで走られて、はい、でもらうので、なんとなく覚えてらっしゃいますよ、特徴とか。特徴はもちろん覚えて、特徴というか、はい、コースレイアウトは知ってますけど、やっぱり違うんですね。デモランで走るのと実際のレースになると、はい、レースになると相手があって、そこでやっぱり抜きやすさが出る場所とか、あるいはそのタイムをロスしやすい場所、はい、タイムをゲインする場所っていうのを明確に1レース1つの週末を終えると分かるんですよ、うん、それがない分、うん、まあ鈴鹿に行くぞっていう意味でね、全くこれまで乗ってなくてもすぐレースできるって、例えばあのサードドライバーから、ね、突然乗った2003年のああいう時のような感じではないんですよ、はい、それよりももっともっと未知の状態がある、はい、だけども非常にまあ自分自身は楽しみにしているということと、やっぱり母国レースでやっぱりその日本のファンのみんなの応援っていうのは確実にこうなんていうのかな、背中を押してくれるので、はい、オーバルでもロードでも雨でも何でも大丈夫です。なるほど、はい、力強いコメントですね、はい、去年のこのインディジャパンが、2007年以来ですか、3年ぶりの日本レースでしたけど、はい、まあそれはすごい声援でしたもんね、はい、本当にあの感謝です。やっぱり自分自身ね、まあ、レースから2シーズン遠ざかってしまったっていうのもあるけども、あの日本のなんていうのかな、母国レースを走るっていうのはやっぱこれだけ特別なことなんだなっていうのを改めて思いましたね、はい、で3年ぶりの日本でのレースだったんだけど、あんなにたくさんのあのファンの方というかお客さんに応援してもらう中で、はい、レースを走るほど楽しいものはないなって思いました。なるほど。おそらく今回もたくさんのファンが最後ということもあって詰められると思うんですけども、あの拓磨さん、今までいろんな方が広松下さんやインディ走ってきて、まあ、22年参戦の歴史があるんですが、まあ、ひとまず最後のレースに今のところ唯一日本人で出るという、そのあたりはどんな気持ちで臨まれますか？そうですね、まあ、そういう意味では、まあ、その状況に恥ずかしくない走りをやっぱりしたいですし、1年目と違うところを見せたいです。で、まあ、ここまでも、なんとかその、まあ、トップに、ね、手が届くような状況っていうのをレースの中で、まあ経験することができたので、あとはそれをうまく自分でまとめてね、精一杯走ることでしっかりとこう結果に結びつくような、そんなレースがね、あのインディージャパンでできたらいいなというふうに感じてます。はい、では最後になりますが、初優勝への自信手応え、そしてインディージャパンへの意気込み、ぜひ聞かせてください、はい、まあ、初優勝の前にまずは、表彰台だと思ってます、はい、まだね、残念ながらロードでもオーバルでも5位っていう成績しか残せてない自分に、やっぱりすごくその、まあ、腹立たしさもあるし反省点もあるし、だけど可能性があるっていうところはこれまで見せられたと思うので、
まあシーズン折り返しに、なりますけども、ダロードとストリートとオーバルと全部残ってますので、そこで、決勝での、ね、自己ベスト更新を、シーズン後半に向けて、まあ、達成していきたいって、インディージャパンに帰ってきた時にはその集大成として、まあ、予選も決勝もベストベストで走れるように頑張りたいです。ありがとうございます。力強いお言葉いただきました。今日本当に忙しい中貴重なお時間いただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。改めてどうもありがとうございました。ありがとうございました。